小倉橋と新小倉橋小倉橋。後ろに見えるのが新小倉橋小倉橋の車道。バスと比較すると、幅が狭いことがわかる小倉橋は、神奈川県相模原市緑区にあり、相模川に架か,かる道路橋である。県道町地区川尻線を通し、右岸で、県道太い上越線と接続する。百七十九年に、神奈川の継承50線、百八十六年に、 相模川八景。1991年に神奈川の橋百選。2008年に土木学会戦勝土木遺産に認定されている。回復式場路、アーチ橋が4景観連続しており、橋町は176.6メートルである。名称の由来は、右岸の地名から。2011年現在、相模川に架か,かる橋梁としては最も古い、橋梁である。 そのアーチ形式の美しさから継承地としても知られ、夏季にはライトアップや灯籠流しも行われている。元橋の橋位市は古くから大仙道や津久井洋館や水雲など東西南北の交通の結節点であったが橋梁はなく、代わりに小倉の私が設置されていた。陸雲の利便を向上させるために建設された。1938年に開通。 走行費145,110円。橋上の道路の幅は4.5メートルとなっており、完成当時の交通状況や一般的な車両の大きさを考えれば十分な福音を持っていたが、戦後のモータリゼーション化に伴い交通量が増大し、普通車であれば離合は可能ではあるものの、大型車も多く通行するため交互通行を余儀なくされ、朝の通勤時間帯と、 降落客が多い土休日は渋滞の原因となり、橋自体の老朽化が認められたため相模坂は旧、京緊急整備計画の対象となり、掛け替えも検討されたが、約100メートル上流に片側に車線の新橋を建設することとなり、1989年に着工、2004年3月6日に開通した。しかし小倉橋は地域生活道路の一部として残され、 路線バスも新小倉橋経由となった橋0さん、系統以外は引き続き、元橋を経由している。三つ橋上山大橋から新小倉橋、小倉橋小倉橋高田橋相模川渡か橋、相模川水路橋。ありがとうございます。